2、3本目だよ。皆様、明けましておめでとうございます。ゆのちゃんです。簡単に何やってるんですか？さあ、2振り3振りとどんどん作っていきましょう。で、孤島スタートなのか。最初のガチャは外れだね。まあ、うまくやれば最強の移動手段にもなり得るんで、そこまで頑張ろうかな。いつものように導入モッド紹介を二刀流するということなので超難度のもの。大丈夫？これ失踪しない？大丈夫だよ。これを選んだのも難易度をちょうど良くするためでもあるし。いや、抜刀剣あったら難易度ちょうどいいってな。そうそう、便利系だけれど、今回は片方を移動特化として序盤から育てる前提で、翼を外してバックパックを入れたぞ。必然的に遠征が本当の遠征になるわけね。そう、ダイビングってネザーが鬼畜なんでさ、基本的に地上を歩くことになるな。後ろで切られてる神にはノータッチなのかよ。大陸を見つけたので牛を飼ってるよ。だってあの雲かよ、高すぎない？ああ、あいつはこのモッドの中でも割と序盤の方。これからバニラのダイヤフル並みの防御力でもワンパンのやつがいっぱい。こっぱ。あ、先に無名が作れたから作っておいたよ。早すぎだろ。どうやら両手に刀を持つと右クリの範囲攻撃が変化するらしくて、何もしていない状態からだとオフ1段、オフ2段、メインサヤ打ち1、2、メイン横切りってなるっぽいね。火属性の刀をオフにしておけば1段目で火をつけつつ、メインの刀の耐久力を維持したまま火力を出せるな。でもそこまで考えれるのか？無理です。サイクロプスがいたので狩るよ。ドロップ品が割と優秀で、剣と杖の2種類だが、どちらもかなり使い勝手がいい。無名を今回育てる刀にするまではお世話になるかも。こいつらだな。剣の方は確か不可解だったかな。普通にプレイする時でもいいものじゃないか。僕は刀でいいけれど。おい、ちょっと。白さや強く。そうそう、言い忘れていたけれど、前回の訂正、強化値じゃなくてプレイヤーの現在レベルの補正っぽい。白さや強く。ピラミッドを見つけたよ。お宝総あさりタイムだな。ゴミ、紙、死に、油ゼミ、クソか。黒クソじゃねえか。エンジャボン君かわいそす。今回はキクリンを拠点とするよ。なお、ここまでで2時間半。今回の目的を言ってなかったね。今回は虎月島の2振りを完成させるよ。白キツネと黒キツネか。人によっては白虎とコッコっていうらしいけど、ここでは北の神様の白虎と区別するために白キツネって呼ぶよ。単純に黒の方がダサかったっていうのもあるにはあるが、それと、ボス撃破ってなかなか厳しいよな。虎月島は耐久力一律40で折れやすいぞ。逆に考えたらエンチャントハブコンテンツ手に入りやすいってことだから、そこはそこでまあ変化しやすいってことだな。なら幻影剣のテクを多めに解説していこうか。あとなぜビーコン、エンドラばっかじゃ飽きるじゃん。バニラの目標枠はなるべく変えていこうかなって。なるほどな。で、今は何してる？おうちというか拠点というかを建設してるよ。今の間は何？キツネってことはお稲荷さん。ゆくゆくは神社とか作りたいな。不死身なり欲張りだな。全国各地にあるちょっと小さめのお稲荷さんでちょうどいいかもよ。パートさんあたりで作ります。次回じゃないんかい。さ、完成したから見ていこう。だいぶざっくりとした豆腐だな。本当の初心者にもおすすめしやすい丸石豆腐だけのお家だね。竹の林の間から見ると結構いい感じ。そこ引っかかるな。綺麗だね。シェーダーの力すげえ。いい感じの映像も撮れたことだし。どこだし。周りでも探索しようか。早く出発しろ。北側は狭めの砂漠っぽい。あ、これ気づいたんだけど、二刀流の時のシフト前進右クリが、居合切りからオフの刀の突進好きになってるな。刀を二刀流するって発想今までなかったもんね。この有名ゆっくり実況者の方のおかげだな。右上の今あっから見れるよ。ダメージは2個程みたい。急に解説戻るのやめてくれません。東側はお花畑と平原だね。特に来る用事はないな。村があったよ。前のシリーズで結局見つけられなかったやつじゃん。ここの他にも村は結構見つけたよ。農民さんがいなかったからお話にもならなかったけどね。さ、適当にブランチマイニングやら洞窟探検やらやっていくけど、基本的にはほぼカットだよ。どうして？さては別の日の録画だな。エンディング撮った後の時系列だね。厳密には大晦日の時の。何回いる？地下庭専用のモブが湧くようになってるぞ。キクリンがジャングル判定だから、ジャングル専用の敵モブも湧くな。こっちみんな、桜ダイヤモンドを見つけたよ。回収とシャレ込もう。そういや、石火で掘れるんだったな。詳しくはオロチ島編パートに出られるような宣伝。と、追加の鉱石。一番安いがバニラの鉄よりは強いやつだな。クモスポナーだ。邪魔なところにあるな。Y13 で掘ってたらダイヤ発見。ちなみにこのモッドじゃ安いのか、敵からダイヤがドロップした。さっきの代々のやつの1個上のランクのやつと、黒曜石も取って、適当だけどこんな感じの収穫になったよ。敵からのドロップ品は別でまとめてあるよな。ほんで、これを落としてくれる敵が重要で、ボスの召喚アイテムの素材になるっぽいね。あとは適当にネザーゲート立てて、レッツゴーネザー。まあ特に言うことはなくて、超近いところに要塞あったり、後々こいつに殺されかけるようになったり、何事もなく死にかけたり、死んだり、まあ無事に色々と。無事な要素どこだよ。
さて、これはまた別の録画、雪原があったのでいろいろやっていたら、変なモブとか、変なモブとか、2本目の無名が作れたり、トゲの鎧エンチャで刀ぐるぐるできるよ。何事もなく、おいこら。何事いっぱいあって帰ってきたよね。ターミナルムービーでチラッと見えたガチャやるよ。そこでそのネタ出すのかよ。どっちも外れ。運試しは負け。今はまだ厳しいけどあいつ倒したいね。いつものようにソウルシャドウ作りの。今回は鶏にしよう。警告があったのでここを狩り場とし。これは重要モブの色。廃校はあったけど全カットで。再びガチャったら出てきてくれたこの子たちでコゲツ島を召喚します。早くね。召喚は至って簡単。無名と召喚したい刀の勲章をかなとこで合成するだけ。こいつ間違ってないかビビってるぞ。他の刀も同様。これで黒狐が召喚できたね。こっちが機動力特化だな。白狐も同じく。こっちは火力特化だな。さ、二振りの刀ができたよ。これ、実は2日計8時間を6分にまとめてるんだよな。楽しくなっちゃって、コゲツ島、本当に大好きで、思ったより早く始めちゃった。ま、今回のエンディングはまだ召喚する前の録画だから、そこだけはご了承願うぜ。せっかくだから強化もしちゃおう。マジか。今日の作業はここまでだよ。今回もなかなかにハイスピードだな。6ぐらいで完結しそう。その辺は調整しながらやっていこうかな。黄昏はボスが5体ぐらいいるし、他にもディメンションがあったりと結構大変かも。休みが多めの今のうちに動画を進められるといいな。次回は最初のボスを倒そうと思うよ。またこりゃ早いな。ぶっちゃけると作業はめちゃ大変だったけどね。それでは、ご視聴ありがとうございました。